自動車メーカーを転職して大手一金属メーカーでデータ解析をしながら趣味で動画を作っているバレーボール大好きアラフォーの私京介がお送りいたします。皆さんこんなことを感じたことありませんか？朝から赤信号ばっかりに引っかかってなんで俺だけってイライラしたり、誰かに何気なく言われた一言にずっと落ち込んでしまったり、何を目的に働いてるんだろうって無気力状態になったり、その他にも眠れない日が続いてる、人間関係がうまくいかない、免疫が弱くなって病気がちという悩みを抱えている方も多いのではないでしょうか。そう感じているあなたへ今日は一つ問いを投げかけさせてください。最近感謝ってしましたか？いきなり何を言ってるのって思いました？そう思いますよね。でも本日ご紹介するこちらの感謝脳ではズバリ言い切ってるんです。それ感謝すれば治りますって。おいおい、これスピリチュアル動画かよって思いましたよね。安心してください。これはスピリチュアル動画ではありません。感謝には脳の働きを整える効果があるということは、これ科学的に証明されてるんですよ。ただしこの感謝脳を身につけるためには3つのステップがあるんですよね。はじめのステップは親切への感謝です。何かしてもらったらありがとうということですね。これは多くの人がすでにできていることではないでしょうか。次のステップは日常への感謝です。これは当たり前のことにありがとうということです。これはできてない人も多いのではないでしょうか。ぶっちゃけ私もあまりできてないです。そして最後のステップは逆境への感謝です。これは何が起きてもありがとうということです。やっぱりスピリチュアルですかと思った方、ちょっと待ってくださいね。これから紹介することは科学的に証明されている話なので安心してください。それでは感謝脳について、これは大切だよなと思う部分をピックアップしてお話ししていきたいと思います。この動画が見終わる頃には感謝脳を身につけるための方法がマスターできているはずです。動画が少しでもためになったという方は、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでは今回もストーリー形式で進めていきたいと思います。今回の登場人物は会社員の直人さんです。本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。直人さん、なんかちょっと疲れてる風に見えますよ。体調は大丈夫ですか？実はあんまり部下が増えた影響で仕事も増えて、上司からは一方的に仕事を押し付けられるし、モチベーションも正直下がってます。それはしんどいですね。疲れて見えるのも仕方ないですね。そうなんですよ。なんか自分って何のために働いてるんだっけと思っちゃうこともありますね。そうなんですね。ところで直人さん、幸せってどこで感じてると思います？あんまり考えたことなかったですけど、多分脳なんじゃないですか。その通りです。じゃあ脳内物質の何が幸せに関係すると思いますか？何ですかね。ホルモンにはあんまり詳しくなくて。実は幸せには脳内の3つの幸せホルモンが関係してるんですよ。それがセロトニン、オキシトシン、ドーパミンです。なんか聞いたことありますね。それでそのホルモンはどんな働きがあるんですか？それでは簡単に説明していきますね。まずセロトニン。これはざっくり言うと心と体の安定剤なんです。ストレスを和らげたり自律神経を整えてくれるんですね。朝起きた時に今日もしんどいって感じるのって、このセロトニンが不足しているサインだったりするんですよ。それめっちゃ当てはまるかも。最近朝がほんと辛いんですよ。そうなんですね。次がオキシトシンです。これはつながりホルモンって言われていて、人との信頼や安心感を感じた時に出るんですよ。逆に職場で孤独感を感じたり、上司との関係がうまくいっていないと、このオキシトシンが出にくくなってネガティブ感情になりやすくなってしまうんです。まさに上司の圧が強くて、信頼とか安心感とかはゼロですね。なるほど。オキシトシンは今の直人さんに必要なホルモンですね。で、最後がドーパミンです。これはいわゆるやる気ホルモンってやつです。目標に向かって頑張れたり、達成感を味わった時に出てきます。でも目標が見えなかったり、毎日ただ忙しいだけだと、このホルモンも出にくくなっちゃうんですよ。なるほど。何のために仕事してるんだろうって感じてるぐらいなんで、ドーパミンも全然出てないですね。そうなんですね。この3つの幸せホルモンを出していきたいと思いませんか？そりゃ思いますよ。何をすればいいんですか？はい、やることはズバリ感謝です。ちょっとうさんくさいですね。そう思いますよね。しかし米国や欧州などで感謝がこれらのホルモンを出すことは証明されてるんですよ。
だからスピリチュアルでも何でもないんですよ。それなら安心しました。それでどうやって感謝を伝えていけばいいのでしょうか？はい、これからその感謝の伝え方を説明していきますね。まず大事なのが感謝思考を身につけることなんです。これはどんな出来事にも感謝できるポイントを見つけるっていう頭の使い方なんです。例えば上司に理不尽なことを言われた時も感謝ですか？そこがまさにポイントなんですね。上司に理不尽なことを言われるような一見ネガティブな出来事にも、この経験で何か学べることはないかっていう視点を持つと、実はストレスホルモンが抑えられてセロトニンが出やすくなるんですよ。確かにまた上司が変なこと言ってるよって思うよりかはいいかもしれないですね。そうですよね。もう一つ効果的なのが、あるにフォーカスすることです。例えば部下が言うことを聞かないとか、部下が成果を出さないとき、なんでできないかなって考えるのではなくて、あの部下は素直に頑張ってくれたよなとか、今日は対象を崩さずに頑張って働いてくれたって、あるものに目を向けると脳の前頭前野が活性化されて思考が前向きになるんですよ。なるほど、確かに考えるとないものばかり見てた気がします。普段から意識していないと人ってないものに目を向けがちなんですよね。それから幸せ基準を下げることも大事なんです。高すぎる理想を持っているとオキシトシンもドーパミンも出にくくなっちゃうんですよ。今日は誰かと笑えたとか、仕事が無事終わったとか、そういう当たり前のことに幸せを感じられるといいんですよ。それからもう一つ、感謝って実践することが大事なんですね。例えば感謝日記って知ってますか？いや、聞いたことないです。簡単に言うと、今日あった感謝できることを3つ書くっていう習慣です。ポイントは寝る前にノートに書くことです。これ1行でもいいんですよ。寝る前に？なんでですか？はい、寝る直前の記憶って脳に定着しやすいんですね。だからポジティブな気持ちで眠ると、それが積み重なって性格とか自己肯定感にも影響するんですよ。確かに寝る前ってスマホ見てモヤモヤして終わってるかも。わかります。感謝することは、今日は天気が良かったとか、部下がありがとうって言ってくれたとか、こういう小さなことでいいんです。これをまずは4週間騙されたと思ってやってみてください。まあそれくらいなら時間もかからないのでできそうですね。いいですね。それからあるものリストっていうワークもおすすめです。これ欲しいものリストじゃなくて、今あるものに目を向けてみるんです。それは例えば今住める家がある、土日はしっかりと休みがある、相談できる同僚がいる、そんな風にあるものを書き出してみるんですよ。なるほど。普段当たり前すぎて気づいてないことばかりですね。そうなんです。そして最後に、もしこれがなかったらって想像してみてください。今あるもののありがたみがじんわりと感じられてくると思いますよ。今住める家がなくなったら、確かに今の生活ができるだけでありがたいって感じるかもしれませんね。そのように感謝の気持ちを持っていると、人生もどんどんいい方向に進んでいくようになります。繰り返し言いますが、これはスピリチュアルでも何でもなく科学的に証明されていることなんです。感謝日記やあるものリストのワークをぜひ日々の生活に取り入れてみてください。きっと直人さんの人生に役立つと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。